姫路と日本を良くする松本武明です。私は子どもたち子育て世代の応援を一貫したテーマとして取り組んできました。特に負担の軽減、2年前に幼稚園、保育園、子ども園、3歳から5歳まで無償化が実現できました。小学校中学校は義務教育です。高校の授業料無償化も11年前に実現できました。今私は大学などの負担軽減に取り組んでいます。誰もが自ら教育を選べるように、その思いで奨学金の枠はずっと広げてきました。ただ借金は重荷です。なんとかならないかな。世界には出世払いという方法があります。学生が大学に行こうと思ったら国に登録をしてもらい、国が授業料を払います。将来その学生が稼げるようになった時に、人よりは国に貢献をしていただく。出世払いの国の学生たちは前向きでした。国に大学に行かせてもらうからしっかり勉強して将来はガンガン稼いでやるぞ、上を向いて歩んでいるところが印象的でした。私はぜひ日本の子どもたちにも心軽く前向きに夢と希望を持って社会に羽ばたいていってもらいたい、そのためにこの政策を実現したいと思っています。今回岸田新内閣の政策にも取り入れていただきました。松本武明はこの政策の実現を目指して働いてまいります。日本と姫路のために確かな明日を。松本武明です。